その返事は。そんなことより。そんなことって何よ。部として認めさせるってどうすればいいのかな。それは、そうよ、そういうことは有能な助手のワトソン君が考えることであって、私が考えることじゃないわ。え？ほら早く考えてよ。もし何とか部として認められたとしても、部費がもらえるのはもっと後になるんじゃないかな。それならいっそのことバイトでもして自費で行った方が。バイト？なんでその方法にもっと早く気づかなかったのかしら。バイトするの？何よ、自分で言い出したんでしょ。やっぱりやめようよ。え？よく考えたら、バイトなんてすると部活をやる時間がなくなってしまうよ。それに僕たち高校生じゃバイト代も安いから、お金を貯めるとなると大変だし。じゃあどうすればいいのよ。そうだ、真由美先生にお願いしてみるのはどうかな。真由美先生に、私たちをウォーターアイランドに連れて行ってってお願いするの？多分ダメだとは思うけど。真由美先生優しいし、もしかしたらってこともあるじゃない。一応やるだけやってみましょうか。あら、今日も二人お揃いで、本当に仲がいいのね。新聞部ですから。真由美先生、お願いがあるんです。あら、どんな？これ、ここに行きたいの。海辺のリゾートか。いいわよ、先生に任せなさい。え？本当ですか？ほらほら、桃井くん、
腰が空いてないわよ、腰が。先生、もう疲れました。早く掃除しないとプールに水が張れないわよ。このワトソンくん適性診断よ。さーて、今回は一体どんな結果になるのかしら。今はようやく慣れてきたってとこじゃない。まだまだ先は長いわよ。それじゃあ早速評価を開始しましょうか。まずは決断力の評価よ。すごいじゃない。この調子ならなかなか期待が持てそうね。次は判断力の評価よ。なによ、評価ガタ落ちじゃない。これまでの評価がちょっとちぐはぐだわ。少し不安だけど、あなたのワトソンくん適正最終評価を見てみましょうか。すると助手見習いに降格される日も近いんじゃない。無駄かもしれないけど、とりあえずアドバイスだけはしておいてあげるわ。あなたに決断力があるのは認めるけど、あなたって判断が早いというより何も考えてないだけなんじゃない。少しは物事を深く考えた方がいいわよ。それはそうと、今回は何にも事件が起きないまま平和に終わっちゃったわね。じゃゲームにならないし、私だってあんな肉体労働はもうごめんだわ。次こそうまくやりなさいよ。まあ何はともあれ、また会えることを期待して待ってるわ。それじゃあまたね、バイバイ。Thank you.